ショベルヘッド解放区の酒井です。本日の雑談は、先日 LINE アットの、LINE 公式アカウントの方で、質問をいただいて、その中でちょっといろいろ僕も調べたりとかしてた中で、あ、これすごいっていう発見があったんで共有したくて動画を撮っています。それどういうことかっていうと、サンデーメカニックは、段取りが命ということの雑談の題名になるんですが、結局その昼間仕事をして、で休みの日に作業する、メンテナンスするよっていうことが多分多いと思うんで、僕もそうなんですけど、でどうしてもやっぱりその段取りを組むんですよ。例えば部品であったりだとか、特殊工具であったりだとか、通常の工具であったりだとかっていうことで、でどんどん作業をしていく中で、工具全部揃ってこれば大体よっぽどそう、段取りもしなくても、今日ここやろうとかそういった形で慣れてくるとは思うんですけど、そのまだあんまり工具が揃ってない状態ですとか、あまり分からないところを作業する、どんなものが出てくるのかっていうのが分からない、そうした時にやっぱり皆さん段取り組むと思うんですよ。あそこはあの工具でいけるだろうな、これぐらいあればいいだろうな、これぐらいの工具がソケットが揃っていればいいだろうな、長いドライバーがいるだろうなとかっていうことで段取りする。それが本当に命、肝というかですね、大切なことになってくるんですよ。それがなぜかと言いましたら、その工具屋さんがやってる時間だったら、工具がないという事態が起きたとしても買いに行ったりっていうことはできると思うんですけど、なかなかこのハーレの作業をしてる時にインチの工具って売ってない場合も結構あるんですよね。だから事前でインターネットでちょっと購入しておいたりとか、そういう段取りが必要になってきます。それで先日の質問の内容っていうのが、どこどこのナットのサイズってどれぐらいですかとかっていうこの質問をいただいたんですよ。でちょうど僕今そのバラバラにしてる状態だったんで、すぐ手元にあったんで、測ってはお伝えすることができたんですけど、で、あ、そうだ、僕のそういった何回もそういう失敗したなと思って、要はその方は今度作業をするんで、その工具をあらかじめ事前に揃えておきたいっていう段取りなんですよね。あ、そうかそうかと思い出して、で僕その結局僕は夜作業するんですよ。そうすると例えばよし、あそこを緩めるぞって言って、その工具がなければソケットボックスっていうんですかね、ソケットっていうんですがなければ、もうその日の作業終わりなんですよ。それ段取りが命っていう意味合いから来てるんですけど、そしたらもう次の休みは1週間後なんですよ。そこまでにまたその必要な工具を買って揃える、もしくは借りてくるとか、そういうことをしなくちゃいけないんですよね。そうなるともうめちゃくちゃ時間がかかるわけなんですよ。そこでいいことを見つけたんですよ。ちょっとですね、お持ちじゃない方は LINE アット登録していただいて、ちょっとここの部分見たいよなんてことを言っていただければ、僕できる限りは対応はするんですが、なんでチャンネル登録と LINE アット通していただいて、こうコンタクトをこう取っていけたらな、ちょっと話逸れてしまってますけど、このパーツリストってあるんですよ。このパーツリストにちょっとごめんなさいね、パーツリストのボルト、ナットのサイズが書いてあるんですよ。それ僕ちょっと今の今まで知らなくて、すごくないですか。例えば15番ってある、ここのこの例えばエンジンのこのボルトなんですけど、そうしたらこっちのこっちに15番ってありますよね。15番でちょっとこれピント合ってないですよね。この15番であって、この15番のこれ最後ヘックスって書いてあり、その手前2分の1って書いてあるんですよ。これがサイズなんですよ。これ僕本当にその方にそういった質問をいただいた時に、そうだな、これ結構そのボルトナットのサイズが分かれば作業結構うまいこと進むなと思ったんですよね。でパーツリスト、あ、そういやパーツリストになんかそういうこと書いてあったような気がしたなと思ったんで見たら、やっぱり書いてあったんですよ。しかしながらですね、ここからちょっとまた残念なお話になっていくんですが、その
通常の、まあ、2分の1とか通常、まあ、あるようなナットのサイズ、ナットボルトのサイズはこのパーツリストに書いてあるんですけど、その大きい例えばコンペンセーターの大きいちょっと特殊なナットとか、ハブボルトですとか、そういったもののサイズは書いてないんですよ。そのリテーナーボルトとかって英語でちょっと分かんないんですけど、そういった形でそのボルトがどんなサイズなのかっていうことは書いてないんですよね。だからちょっとまあちょっと弱いところはあるんですが、まあ多分けどある程度すごく書いてあるんで、あここはこれでこれはこれがあるからできるなっていう段取りは組めると思うんですよね。だからちょっとこのパーツリストもし持ってない方は購入していただいてもいいのかな、すごくいいのかなと思いますよね。まあ今度またパーツリストとサービスマニュアル、日本語版のサービスマニュアルの使い方なんていうことの動画を上げようとも考えてますので、まあちょっとこれをちょっと僕もサイズが書いてあるそのヘックスっていうところの手前がそのボルトナットのサイズだよっていうことは今日初めていろいろ僕調べて、調べていうかここのナットをこう見て、ここの文字を見て、ここの文字を見て、いろいろなんか長さとかのサイズも書いてあるんですよ。あとこの多分このネジ山のピッチとかのことも書いてあって、ちょっと僕英語わかんないんでどれがどれだかわかんないんですけど、そのヘックス何かずらーっとそのボルトナットっていうところの中にヘックスって書いてあるその手前がサイズです。そう、僕それはしっかり確認しましたんで、よっぽど良いと思います。はい、まあ、ちょっと間違ってたらまた指摘いただければ、また動画撮り直したりしたいと思いますので、まあ、ちょっとそういったことで、もし段取りでもしその工具を揃えたりだとかっていう時には、ちょっとパーツリストを見て事前にサイズを把握しておいて、その作業をする日に挑むっていうのがいいのかなと思ったので動画作らさせていただきました。はい、ありがとうございます。また誰から参考していただければ、参考になればと思います。あとまたLINE 公式アカウントとか、まあ、チャンネル登録していただいてコメントいただいたりとかすれば、僕できる限りちょっと今ちょっといろんな方から質問いただいたりとかして、ちょっとなかなか返信がちょっと遅れている場合もあるんですが、なんとか返信はしていきたいと思ってますので、よろしくお願いします。ありがとうございました。